はい、皆さんこんにちは、こんばんは、GK です。今日はリアタイドをやっていきたいと思います。でね、ちょっとこの画面見て異常がわかる方がいらっしゃいましたら、まあというかサムネを見たらすぐわかると思うんですが、今日はね、また掘り出しシリーズですね。掘り出しシリーズ、みんなが使ってないものを使っていこうシリーズ。チェン選手をちょっと注目して見てたんですけど、ツーシーム C 変化量があって、フォークが変化量4の D ですね。これはいけるんじゃないかということで、一応ね、先発適正 C なんですけども、スピリッツ100ぐらいしか変わらないで、もうこのままいきたいと思います。先発であえてね。はい、で変化量マイナス1になると思うんですけど、 D ランクのチェン選手で今日は行ってみたいと思います。で、契約書開封はね、ありますね。今日は1個ログインボーナスがありましてですね、それをもらったので、単発でいきたいと思います。さあ、ここから勝負始まってます。さあ来い、最後のチャンス、1枚でも来い。きついね。さすがに厳しいか。まあ可能性がないとは言えないですからね。ということで、あ、打者の方はね、ちなみに何も変わってないです。でね、もうそろそろね、おかわりくんをちょっと実戦に出してみたいんですけど、どうしようかな、おかわりくん使ってみるかな。どうしよう、ちょっと待ってくださいね。一応ね、72までは上げたんですよ。突入してるんで。どうしようかな。ちょっと待ってよ。今、中村のり選手がサードやってるんですが、あら、あ、おっとっとっと。そっか、特訓がね、もうちょっと進めばなお面白いんですけどね。ちょっとまだ温めときましょうか、ここはね。はい、ということでやっていきたいと思います。はい、ということでよろしくお願いします。今日ね、久々高校ですね。高校なんでいきなりチェン選手から投げさせることができます。一応ね、わらがきでレベルはマックスにしてます。30レベルまで上げてるんですが、まあこんな感じですね。相手3000でこれか、変えないんですかね。一番高橋選手見たことないな、今まで。さあ、どのぐらい通用するでしょうか。多分ね、相手もね、わからないと思うんですよね、チェン選手の球とか。ほら来た。いや、絶対これね、僕意外といけると思うんですよ。あの変化量でめちゃくちゃいいよ。 4あればね、マイナス1になっても3だから。ただこれがきついね。ツーシームが思ったよりやっぱり曲がんないですね。フォークはね、まだこんぐらいは落ちるか。まあコントロールの部分はもう言っても仕方ないんで、そこはね、もう関係なしで。ストレートも150出るんだ。ちょっと舐めすぎてますかね、相手を。さあ、トーチックスライダーどのぐらい曲がるんでしょうか。おお、絶妙でしたね。今意外にいいとこ行ったな。OKOK。 さあ、ここでおー、ナイスボール。いいよいいよ、別にそんな思ったより悪くないですよ。ツーシームやっぱ曲がんないですね。OK まさかの無失点なんかね、始めたばっかりの人とかはね、結構ノーマル、これノーマルガチャとかでも出るんで、ぜひぜひ取ってみてくださいよ。それとかね、まあ、この動画見て試したいと思ったら、あ、お相手外小葉選手ですね。さあ、動画ではめっぽう強いんですけど、僕外小葉選手に解説動画も出してるぐらいなんで、ここは打たないとメンツが丸つぶれなんですけど、ちょっと今ラグがなかったら多分タイミングは良かったと思うんですけど。いいコントロールですね。たまに、ね、ストレートを投げてくる人がいるんですけど、まあ、こんな感じですかね。ちょっと失敗しましたけど、まあ、ツーベースやったらいいでしょう。で、まあ、一応言っときますけど、次はね、あの曲がる方のナックルカーブ狙いに行きます。これ空振りはもう仕方ない。
ちょっと今のラグがあったので、ちょっと見分けがつかないんですけども、どっちみちストライクなんで、でも仕方ない。根気強く。もう我慢比べみたいなもんですから。ね。我慢比べなんですよ。絶対投げるから。まあ、まあ、これが相手にバレたらどうしようもないですけど、バレたらバレたらまたちょっと考えます。で次はね、曲がらない方いきますよ。うん、ここでストレート挟んできましたね。もうストレートもね、正直言って遅いんですよ、外側選手って。狙っていてもいいと思うんですよ。あ、これちょっと失敗、本当に。こう、まぐれまぐれ。まあ、とりあえず投げたらよかったでしょ。で、次は、4打席目なんで、曲がらない方。うん、これ仕方ない。オッケー。もう外駒選手使ってたら分かると思うんですけどね、相手が何狙ってるかぐらいは分かりそうじゃないですか。僕のやり方って意外とでも打てるんですよね。これやっちまった。これはねダメですよ。やったらもう狙うなら確実に仕留めないと。ここでストレート狙うっていう考え方でもいいんですけど、ただね、まあどっちがいいんかな。ちょっとラグいな。おっと、今日は打てないのか、これ以上。危ない危ない危ない、怖い怖いよ。さあ勝負してくるのか。結構揺さぶってきますね。ストレートあるかもね。ああ、やっぱりね、外してきましたけどね。今のストライク来たらもうバコンって運んでましたね。まし運んでたかもしれない。なんでそんなクソボール振った今。三振で攻撃を終えました。よし、まあ1点取ったんで、まあこう抑えれば勝ちなんですけど、さあいけるでしょうか、このままの調子で。難しいね。あ、カットボールもあるんだ。ちょっと待って。何やったらいいの？あ、やばい。甘いですね。やっぱまあコントローラーもつかないから、そこはもう細かいとこ行っても仕方ないんで。あ、カットボールもあるんか。危ないかな。まあ、ダメか。二塁一塁、あ、三塁二塁か。やばいな。まあ、1点は仕方ないでしょう、もう。次1点取りに行けばいいんで、また。よしよし、おお、結構ほら。なんか進んでないし。あれ、突っ込まないですね。まあ、突っ込んだらアウトなんだろう、タイミング的に。引っ張り警戒でひたすらうちに。投げます。さあ、ただね、もう D ランクなんでスタミナの問題はあるんですけどね。もうだってもう場出てますからね。ちょっと頑張ってくれ携帯。ああ、もうこの1点は仕方ない。本当にこれは別に1点だったらね、まだ取り返せばいいんで。この回まで行きましょうか。ギリギリいけるかな。もうなくなったね、スタミナ。空っぽですね。あ、いいボール。OK。ナイスピー。いいね。4本はヒット打たれましたけど。まあ、1点止まりやったら、まあ上出来な方でしょう。もう決めちゃいましょう、ここで。さあ、もうチェーン選手の見せ場も終わったんで、試合決めます。あ、ちなみにね、今短い方を狙ってます。あ、これ打てばよかったな。今打てたな。さあ、ストレートで苦し紛れにまずできてますけども、大体ね、ストレートをまずできだしたら終わったか。苦しい証拠なんでね。あ、お疲れした。お疲れした。お疲れさんです。よし。まあ、チェーン選手ね、勝ち投手に無事なりましたので、よかったでしょう。いろいろね、選手名鑑と僕もにらめっこしながらやってるんですけど、なるべくね、
まあそうね、まああまりね同じピッチャーばっかりでも飽きると思うんでね、見てる方もね、やってる方も飽きるんですけど、まあ別にね、あの動画以外だったら全然いいんですよ。あの勝ち星狙いに行くタイミングだったらね、それは千賀選手投げたいです、それは山本由伸選手使いたいんですけどね、こういう動画の機会はせっかくなんで、まあね、バラエティ要素もやっぱり含んでいかないとね、面白くないと思うんで、ということですね。で、無事ね、僕は覇王から落ちると思いますけども、まあ一応ね、リーグオーダーは今どんぐらいなんかな、76,600 とかか、まだまだ全然ですね。今3,400もまだ2人しかいないんで、まだまだね、厳しい状態ですけど、まあこれからね、またイベントとか、まあタイムスリップとか、いろいろ出てくると思うんでね、そこでいかに強い選手を補強できるかが、今後また、ね、覇王リーグに戻ってくるきっかけになると思いますんでね、いい選手手に入れることが。ということで今日は改めて、もう一回見ます?チェン選手。もう16球ぐらいでスタミナが切れちゃうんですけど。まあ仕方ないね。D ランクの30なんで、もしかしたらポジション不適正とか、まあまあ中継ぎ適正なんで、もともともスタミナがね、33しかないんですよ。レベル30まで上げてもね。ああ、まあそうですね。まあこれやったら、まあ中、だけ中継ぎで使う分にはいいかもしれないですよ。中継ぎ適正はエースなんでね。まあもともと中継ぎで登録されてるピッチャーを今日、わざわざ動画のためにわざと先発で使っただけなんで。結構ね、成績もね、いいんですよね。僕もね、そんなにイメージはないんですけど、去年はね、44登板してて、5ホールド上げてて、最長4イニングのロングリリーフ、結構ね、いい選手ですよ、やっぱり。うん。だって、防御率も 3.63 でしょ。で、44登板、で、中継ぎ。で、ロングリリーフもいけるとか、マジでね、ほんと将来性がね、まあ、29歳なんですけどね、チェン選手ね。能力とか結構高くなってるんじゃないですか、去年に比べたら、もしかしたら。S ランクとかが出る機会があるかちょっと分かんないですけど。ということで、この動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。今回こちらで失礼します。